はい、お昼ご飯作らなきゃねーって感じでさ、白菜があるんで、これ白菜でパヤッパしましょう。なんじゃそれ。買い物ね。買い物ね。牛乳ほら。ヤスリヤスリ。ほほー。ひき肉が安かったんだよね。もうなんか、これだけで、ブラボー招待で、ブラボー招待、応援願います。大したことしません。そんないっぱいいろんなことする必要もないんで、どっちかっていうと、ちょっとうまいよね、ベイビーって感じに、やっつけましょう。これちょっとだけ残ってんだよね、味噌汁ね、これだけね。これ何で残ってんの、絶対ないよね。じゃあこれは、お椀に移しちゃって、後で食べよう。ウォン。ウォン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 。はい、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 じゃあ生命に満ち溢れた食事を今日も作りましょう。何言ってんの。まあいいじゃんね。生命に満ち溢れ、生命が満ち溢れ、ほんでもってほんでもってこんでもってゴーゴー。あ、いい歌だね。いや、良くないっしょ、斉藤さん、それ。何も良くないっしょ。生命が満ち溢れ、生命を食べていこう。生命を食べるっていいよね。おそらく身体の中のマイクロバイオームは、細胞だから、細胞っていうか、単細胞生命から、発展してきてるものだから、単細胞生命の持ってるプロトコルってのを非常に重視してるはずですよね。これとこれをゆるゆると煮て、ひき肉をロール白菜にしたやつを食べて、このひき肉は明日、チリコンを作りましょう。チリコンカン。チリコンカン、チリコンカン、チリコンカンカン。カンコンカンコンコンコンカンコンカンカン。なんか入るだろ？これおでんに入れます。ちょっと今日はいいことがあってね。いいことばっかり続くと思っていちゃダメよ。パヤッパー。なんかね、水を差すやつだ。あなたのやってることはみんな無駄よ。で、パヤッパー。はい、じゃあまず白菜ね。ロール白菜何個作ろうかな。4人家族で2つ食べて8個作ればいいの。ほうの白菜ってのはさ、いいよね。この季節あれだよね、僕らはみんな生きている。ほう。あれ、体の中にマイクロバイオームが生きてるって言うんですからね。5、6、7、8つね。計2つずつ食べます。明日はロールキャベツやるしね。これはミキシーの木のもとに、イチジークの木のもとに。違う、その歌違う、なんか違う、どこか違う、すごく違う。タッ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 あれ、セロリの葉っぱはありませんね。ありません。セロリもね、スープに入れてやろうと思いますね。この辺の香味野菜を一緒に。でも、人参ザクザクと切って、トロトロって見たらうめえな。玉ねぎでもあるよね。菊芋ももうそろそろだよな。あ、さつまいももいた。あ、レンコンがもう死ぬよ、ほら。死にますね、このレンコン。間もなく死が訪れようとしてます。これダメだね。そんな遊んでる暇ないんで、
食いもね、ちょっと一緒に見ちゃおうか。おでんに菊芋だね、今日はね。おでんに菊芋、おでんに菊芋。セロリをね、ちょっと一緒に刻んであげる。この辺ね、この辺入れてあげよう、セロリね。セロリもこう入ってるとさ、ちょっと美味しいよね。セロリの葉、あんま多いとね、ダメよね、セロリってね。ちょっと入ってるだけで、おや？なんだっけ、あれ、なんだっけ、あれ、忘れました。まあいいや、これで、パヤッパー。このね、こうやっておでん大根、おでんロールキャベツ白菜だから、この白菜をこうやってね、一緒にこのおでんの具を煮ますからね。これはピーマンと一緒にやっつけましょう。これちょっと邪魔だね。ここで水に加わってもらうからね。おでんのスープはよく煮えてた方がいいですね。あ、これもダメかもしれない。まだ大丈夫だな。人参はオッケーね。で、これセロリはこっちでしょ。みんなこうね、おでんてんてん、おでんかきてます。で、ひき肉に、おでんてんてん、おでんか、これね、半分ぐらい使うか。おでんの汁でね、煮るだけなんだけど、それでも十分美味しいですね。これでトントントン。叩かなきゃいけない。叩くってことでもないんだけどね。玉ねぎをみじん切りにするときに一緒にみじんにするというレベルで十分でしょうね。
で、こっち側でまたスープ作ります。おでんのスープを作りやすい、おでんのスープを作りましょう。それを作ってる間にこっち側で集中するわけですよな。ちょっと邪魔だなってことかな。はい、こっち側ね、こうなってきましたね。ちょっといらないものをいっぱいに、ちょっとゴミは出ちゃって、ね、8つあります。8つある。で、その前にこれだな。おでんのスープね。おでんはキノコのだしをよく取って、舞茸取って、舞茸のね、だしを取りましょう。それからこういう人参とかセロリとかキクイもね、入れちゃって、こちらね、これがおでんのスープなんです。決して沸騰させないようにしましょうね。で、糸こんにゃくがありますから、あ、いけねえ、これスープ、こういう、これ使うんですか、これ、ね、さっき、鶏を煮ましたね。あの鶏で、これ鶏皮をここの中に入れておくと、コクのいい出汁になりますね。これよく煮てると、ここにロールキャベツが入るイメージですよね。まあ、こっちでロールキャベツ煮るとき、こっちこう入れますけどね。それでちくわも入れて、OK ですね。これで、あと糸こんだね、糸こんを入れちゃっておきましょう。これ大好き、糸こん。これなんていうの、糸こんのために人生生きてるんだよね。そうなの。ちょっと大変でしょう。やめていた方がいいよ、それ。お、なんか向こうから光が。光あれ。もう眩しいんですけど。まあ、光は眩しい。はい、じゃあ眩しいし、再生していただきますね。何でいいですかね。はい、はい、玉ねぎのみじん切りと、要するにあのピンクを混ぜなきゃいけないから、それをここでやっつけちゃうんだよね、一気に。ひき肉混ぜるのと、こういう野菜のみじん切りを一緒にしていくのね。入れていくと、このままがや、は、や、ハコは大丈夫だね。ハコ。河田さん。で、塩、胡椒、胡椒、黒粒胡椒。今日はせっかくなんで、ナンプラThank you.
ットストール、フットストール、フットストールぞ。フットストールぞ、フットストールぞ、フットストールぞ。で、おでんの出汁ね。おでんの出汁なんですね。そんなのやだ。もっと、姫ごとが欲しい。あ、姫ごとって言ったらね、男女の間の人に言えない、なんか、セックスごとだよね。やっぱ、まあね、ゆっくりと煮ていきましょうかね。これは姫ごとです。はい。姫ごと、姫ごと。ね、これね。ちょっとこの鶏肉も入れちゃおうか。そうすると、もう、なんか、ロールキャベツ入れなくていいか。これだけで多分お腹いっぱいですよね。で、最後にここにカレー粉。早ねえよ。こんなもん言ってどうするんだよ。もうこっからはね、ゆっくりと。ふとふとと。そもそもはこの鶏肉を煮た汁ですからね。最高やね。最高。ちょっとまず味見てから。簡単ではないよね。大変だよね。あ、素晴らしい。うん。多分、誰かどっかからビール持ってこい。誰かどっかからビール持ってこい。誰かどっかからビール持ってこい。誰かどっかからビール持ってこいだよね。これ八つだね。いいですね。はい。そしたらここに。まあ、このぐらいだね、このぐらいね。白菜がなんか油吸うのかね、あんまり油キロキロになんないよね、こうやってやるとね。はい、これでしょ。はい、次でしょ。サンチョパンサーサンチョパンサーあれ7 5 6 4 4、あれあと3つしかないじゃん。すげえな。1 2 3、これ1個足りない。最初から間違ってたのか。あと3つだから1、2、3、こんなでいいね。火事の確認はワーストラズにね。これあれだな、じいちゃん半分でいいな。半分分けしょ、俺と。白菜の中に随分水分が入っていくから、それで美味しさがね、担保されますよね。もったいない、もったいないから、もったいないから食べちゃおう。ね、よいしょ、こっち。
すごいね。あ、やっぱどうすんのこれ。このまま煮ますよ。ちょうどいい着地地点ちょうどよし。これがガラガラガラになると困るんだよね。かといってあんまり動かないのが困る。ね、タクタマルマル。カレオモシがいりますね。カレオモシないとね、あれが上がってきてガタガタになっちゃうね。これで沸騰しないようにして30分ですね。ちょうどあいいぐらいでしょうかね。こうだんだんやってきましたね。ということで、これでお昼ご飯ですね。じいちゃんもお昼ご飯魚とかブロッコリーあるし OK ですね。あと30分経ったら美味しい美味しいロールキャベツじゃなくてロール白菜入りのおでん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 。なんかサラダでも作ろうかと。あ、いけない。これ取り入れてサラダするつもりだったんだ。今鳥みんな使っちゃいましたね。パヤパーね、安売り見たろ。ということで皆さんも美味しい美味しいご飯を作って、あれ実は晩ご飯で食べるのがメインのロール白菜でございます。じゃあね、バッハハーイ。ゴーゴー。